最近さ、いや最近だ、昨日、うん、さんまさん、ねえさんま師匠からさ、はいはいはい、お年玉もらいましたね、いただいたよ、はいはい、さんま師匠のそのお年玉のなんかこのしきたりというか、うん、そのさんま師匠の番組のスタッフ全員に、うん、その用意してはるっていうかね、あのポチ袋を、すごいよね、ポチ袋でやってるよね、ポチ袋の下に、まあ、要はお年玉入れる袋、お年玉袋、あのお菓子ね、あの量はすごいね、すごいやん、うん、でね、ちゃんといただいたらこうちゃんと書いてみたいな、うん、でそういうのやってるやん、でスタッフさんがそのお礼に行ったらしいの、ありがとうございましたっつって、うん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 、で行ったらそのあ、お前最近子供できたらしいなっつって、うん、であ、そうなんですよ、子供できたんですよっつって、じゃあさ、そのお子さんの分も渡し出したらしいの、その時に、おうおうで、お要はさ、スタッフさんが用意してる俺らが見たさ、あのポチ袋の、うん、あね、そう、うん、じゃないさんま師匠のその自前のカバンの中にもそれが大量に入ってるらしいの、で、子供できたって言ってたなっつって、でパッて渡して、で他にも子供おるやつおったっけっつって、で子供できたやつじゃなくて、こあそういう子供おるやつおったっけっつって、あの僕も高1と、高2の息子がいますっつって、そっからさもうみんなに渡す流れになったらしくて、その生まれたばっかりの出産お祝い的な感じじゃなくて、もう子供おる人は全身の人と、そう、その流れでブワーって渡したらしいの、すごくない、もうそれで多分それをさんま師匠の他のね、あの番組、いろんな曲でやってる番組にもそれで渡してるんじゃないかってなってさ、すごっ、すごいことになってんやん、すごいね、それはだってもうそのスタッフの数ももう相当おるからね、相当、でディレクターさんプロデューサーさんとか、まあ、結構年齢いってる方とかいらっしゃって、その息子さんとかもね、そりゃおるやろ、かなりの数なわけやんか、はぁ、あ、はぁ、あ、と思ってさ、それはさらっとやるところが、さらっと、いや、かっこいいよね、かっこいいってなって、そこで最初その人が子供生まれたんやなからさ、うん、もう子供生まれたちじゃなくて、もう子供おるやつにもうさらっと行って、それにバッて変わる、かっこよすぎるよ、そう、でも一人目あげた人かなりの度胸いってはるなと思って、その僕も息子います、います、でもさおるやんだって、いやまあまあそうやけどさ、いやすごっ、かっこええと思ってさ。